さて、去年2020年は特に飲食、観光業ですね、こういったものが、コロナによってかなりの制限がかけられて、なかなかね、営業できないことが多かったです。次々とキャンセルになるクルーズ客船、その中でもね、 MSC なんかは、夏頃にイタリアのクルーズを再開して、クルーズ業界にちょっとね、希望を与えてくれたものでもありました。ですが2020年、年末ですね、感染者数もどんどん多くなったことによって、そのイタリアのクルーズも、年末年始のクルーズを、一旦ね、一時停止せざるを得なくなってしまいました。今回はすでに再開しているクルーズ客船や1月に再開するクルーズ客船、または、またね、再度、延長してしまったクルーズ客船などのご紹介をしていきたいと思います。クルーズ客船で働くエリです。このチャンネルではクルーズ客船に関する、情報などをまとめておりますので、よろしければいいねとチャンネル登録もしていただけると嬉しいです。では早速ですが、1月すで、に、再開しているクルーズ客船、などをご紹介していきます。いろいろあるんですけれども、今回は1500名以上の、大型船に、限ってご紹介をしたいと思います。まずはゲンティンのドリームクルーズラインですね。この会社が運航するエクスプロアードリームという1856名のクルーズ客船、こちらは台湾を中心に運航を再開しています。同じくドリームクルーズのワールドドリームですね、3360名、こちらはシンガポール本ポートに 2,3 日のクルーズを運航しています。ロイヤルカリビアンインターナショナル、クワントムオブザシーズ、4100名の大型船ですね。こちらはシンガポール居住者のみということで、シンガポールホームポートに3、4日のクルーズを行っております。またトゥイクルーズ、マインシフ1 and 2ですね、こちらは2894名、スペインのラスパラナスを本ポートに7日間から21日間の、比較的に長めのクルーズを行っております。MSC クルーズですね。こちらの MSC クルーズなんですけれども、冒頭にもお話した通り、いち早くね、クルーズ客船をイタリアを中心に再航させていたんですが、イタリア国内の移動の制限措置によりクリスマス、ニューイヤークルーズをキャンセルしました。で、再開予定が1月10日だったんですけれども、こちらはね、さらに延長することとなり、1月の24日、ジェノバからとなっております。また2月14日からは、MSC マグネフィカ2550名ですね、こちらもジェノバ出港で、ギリシャやマルタを含む11日間のクルーズを再航予定です。そして、コスタ・デリチョーザ、こちらは3日、4日、7日のイタリアクルーズを1月31日から再航予定。アイダクルーズによっては4隻、就航をもうすでにしているか就航予定となっております。これらはアイダ・ペルラ、アイダ・マール、アイダ・ステラ、アイダ・プリマの4隻となっています。1月の下旬までに全て再航予定となっております。アイダ・ペルラとアイダ・マールは、グランカナリア、スペインですね、こちらから、アイダ・ステラは、パルマ・デ・マヨルカ、こちらもスペインで、アイダ・プリマは、ドバイからとなっております。あとは、日本のクルーズ会社3社ですね、アスカ2、パシフィック・ヴィーナス、日本丸、こちらは、去年の年末よりすで、に、再航しております。で、悲しいニュースなんですけれども、クルーズ業界ではね、さらに続々と、クルーズ再開の日程の延長が発表されています。カーニバルクルーズではアメリカのクルーズを3月末まで延長、ポーランドアメリカは4月30日、プリンセスクルーズも5月14日まで延長となっています。残念ながら、クルーズ客船の、再開の日時に至っては延長に延長を重ねて、もう何回延長されたかわからなくなっていますね。ちなみにこの1月はウェブシーズンと呼ばれていて、クルーズ客船を最もお得に予約できるプロモーションがたくさん出ている時期としても知られています。なので、今の時期、たくさんね、クルーズ客船のウェブサイトなんかを確認して予約をしていただきたいっていうところなんですけれども、現在コロナでね、難しいところかと思います。なかなかね、予約も立てられないですし、航空券などを買ったところで、実際に
にね、乗船できるのかっていうのが、まあ、結構間近になってからキャンセルっていうのも増えてきているので不安ですよね。ただ、航空会社も、クルーズ客船に至っても、かなりフレキシブルなキャンセレーションポリシーを設けています。クルーズ客船に至っては、48時間、まあ、2日前ぐらいまで、キャンセル OK っていうところがほとんどですし、クルーズ客船側からキャンセルとなった場合は、まあ、100% リファウンド、もしくは、フューチャークルーズクレジットといって、まあ、次のクルーズに使える料金ですね、これを 120% から 125% だから少しね、金額を増やしてお返ししますよっていうことをやっています。なのでね、ますますお得ですよって言いたいところなんですけれども、それでもやっぱり心配ですよね。でも、クルーズ客船の予約をして、それを糧に、頑張って生きてるんだっていう方もいらっしゃると思います。そういう方はぜひ、日本発着のクルーズ客船を選ばれたらいいかと思います。やはりね、日本発着のクルーズ客船を選ぶだけでも、飛行機に乗らないというところで、大きく、リスクが減るんじゃないかと思います。すべてのクルーズ客船を確認したわけではないんですが、プリンセスクルーズやロイヤルカリビアンなんかは1月の13日と14日ですね、それぞれ1日なんですけれども、オンラインセミナーをするそうです。でそこで、まあ、お客様のね、基本的な質問ですよね、キャンセルになったらどうなるのかとか、感染対策はどういうふうにしてるのかっていうことを、説明してくれるそうです。でこれの申し込みは、それぞれのウェブサイトから申し込みできるので、日本発着のクルーズ特にね、ちょっとご興味のある方、今年ねやろうかなって思ってる方はぜひそちらもチェックされたらいいんではないかなと思います。そういえばなんですが、私が前回話していた、ブラジルのクルーズですね、もちろんという感じなんですけれども、まあ、想像した通り、11月だったものが12月になって、12月だったものが1月に延期されて、結局ブラジルのシーズンはキャンセルということになってしまいました。まあこれでね、運航した方がびっくりというところでもあるんですが、ヨーロッパはねやっぱ再開してますから、残念だったなっていうところが、まあ、本当なんですけれども、まあ夏には自分のクルーズ客船に戻るか、まあどうなるか分かりませんが、前向きにクルーズ客船の情報をこれからも出していきたいと思います。というわけで、今回も最後まで見ていただいてありがとうございました。チャオ。